どうするこの口。これでぶっ飛ばします。よっしゃ、ボールだった。ジグパラジェット。はい、おはようございます。メジャークラフトの広瀬マンです。今回はここ、本庄渓村ですね。で、草部渡船さんで渡してもらってます。ジグパラのジェットでショアジギ楽しみたいなと思います。多分ね、ハマチが釣れると思います。で、ショアジギングってね、すごくこう激しいジャークで釣るっていうイメージあると思いますけれども、今日はね、そういうのとはちょっと違ったショアジギングをお見せできればなと思いますので、是非皆さんもジェット、これをね注目してみてください。じゃあやってみたいと思います。ちょっとね、まだ言うてローライトなんでグロー系ですね。パープルゼブラでジェットの 40g、 これでぶっ飛ばします。よし、まずは表層のただ巻き。魚が浮いてたら表層ただ巻きでできますね。お、ちょっと水面がざわざわし始めた。ちょっとスキッピングさせてみましょうかね。水面をちょっと小魚がざわざわしてるんで、トップウォーター気味に狙ってみますね。で、着水してベール返してロッド立てる。で、水面をスキップですね、スキッピングさせながら引いてくる。ちょっと上の方で出ないんで、ベーシックな狙い方、ボトム取って中層まで巻いてみる。さあ、水深がどれぐらいかな。お、比較的浅いなこれ。ボトム取って巻く。これは 30g でも全然ボトム取れそうですね。大ナブラが起きないな。韓国パワーが上回ってるような感じやなこれ。おかしいな。大ナブラがあるはずやのにな。一匹だけやな。本当に祭りが始まるんかな。ほとんどボイル打ちやってたからな。ボイルないな。ベイトはいてるけどね。なあ、あれまた釣れたなあ。あの人だけやん。お、先端もヒット。やっぱ先端がいいんかな。
っしゃ、フォールで食った。おお、引いてるね。さあ、ハマチ、ツバス、それぐらいのサイズですかね。おお、引く引く。ハマチサイズかな。よいしょ。よいしょ。ハマチですね。見て、ゆっくり食ってる。これはね、ただ巻きしてその後のホールですね。結構ね、ホールでもよく当たります。で、ただ巻きしてたらね、もうガツンと、勝手にかかりますけれども、ホールの時はね、自分で何か違和感を感じたらベール返して即フッキングさせてください。で、もう基本的にはただ巻き、それだけで釣れますんで、ぶっ飛ばしてただ巻き、そんなショアジギングですね。週末ショアジギジグパラジェット。週末楽しみだな。ジェット。今回使用したルアーなんですけれども、これジグパラのジェットというタイプになりますね。で、もう見て分かるように、下の方が膨れてます。いわゆる後方重心というやつですね。で、フライングシェイプというねデザインスタイルになってます。で、リアにトレブルフック、フロントにシングルフック、これ標準装備されてます。で、大きさ的にはね 20g、30g、40g、この3つありますね。で、カラー展開もすごくね豊富です。で、これなんてね、青物とかタチウオに効くカラーですけれども、こういうゼブラ系から、リアル系までいろいろありますんで、その辺カラーはねいくつか用意しておいてもらって、状況に合わせて選んでもらうといいと思います。で、一番の特徴はやっぱり飛距離ですね。なんといってももう超ぶっ飛び仕様になってます。飛ぶっていうのもねもちろんそうなんですけれども、向かい風に強いっていうのも圧倒的なアドバンテージになりますんで、ぜひね、そのきつい時、厳しい時、そんな時こそジェットに頼ってください。で、あとはねジャークさせてもいいし巻いてもいいし、使い方としては自由に使えます。オールラウンダーとして使ってもらうのが一番いいと思いますね。で、一番ね、ベーシックな使い方はサーフでぶっ飛ばしてヒラメを狙うっていうのがね一番のベーシックな使い方なんですけれども、今回みたいに堤防から青物を狙うのにもいいですし、もちろん磯からね根魚狙うのにも大丈夫だと思いますんで、いろんな場所でいろんなターゲット、それが狙えるのがこのジグパラのジェット。ぜひねフライングシェイプで、ぶっ飛ばして狙ってください。とりあえず、お、すげえ、ザバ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 って出た。こう手前の方で今ねダーッと出ましたね。基本こうやって巻くだけ。内向きの方が水深があるな。やっぱああいうでかい船が通るからちょっとえぐれてんのかな。当たった。ピックアップ寸前で当たった。ただ巻きでもし当たらなければジャーク、ジャークで当たらなければただ巻き。リトリーブするならちょっとね見切られないように早めで巻いてもらう方がいいですね。もう全然その回収するぐらいのスピードで巻いても普通に青物食いますからね。いくら早く巻いても早すぎるっていうことはないんで、そのメタルバイブなんかだったらね、これぐらいで巻きますけれども、
あとジグの場合早めですね。早めに巻いて見切られないように。なかなかでもね、1匹釣るまでこの早めに巻いてメタルジグを使うっていうのがね、本当に大丈夫かなって不安に思われると思うんですけれどもね、1匹釣ればね、もうそれは確信に変わるんですけれども、特にね、当たりのない時間こそこうついつい早く巻くと追いかけきれないんじゃないかなと思ってゆっくり巻きがちになっちゃうんですけれども、当たりない時ほど早い方がいいです。魚がねボイルしてるような油があるような時なんかだったらもう沈めずに着水させてすぐ巻く。で今もそうなんですけど、特にねボイルとかそういったものがない場合はボトムまで沈めて中層まで巻く。これはもう基本の使い方ですね、ジェットの。で巻いて当たらなかったらジャーク、両方試してみてください。よく釣れんのあの人だけやしな。逃げない、負けない、諦めないやな。ダークネスやな。ダークネスウォールドやもんな。いぶしでも面白いな。そもそもダークネスって何ですかって言ってたもんな。ダークネスに染め上げてやるって言ってんのに全否定やもんな。そもそもダークネスって何ですか。こんなダークネスやな。当たった。当たった。だいぶ沖の方でしたね。ジェットじゃなかったら届かないポイントですね。ジェットでぶっ飛ばして沖の方を狙ってみますかね。週末正直ジグパラジェットなら届く。ボイル始まった。ボイル確かに大菜油やわね。さあこれがすげえすげえ。油一緒にやったな。ダークネスやな。また始まった。こっちでも始まった。入ってきた。さあちょっとナブラが出始めましたね。なんかかかってるなこれ。ベイトがかかってるかな。ベイトじゃなかった。エソでした。エソも釣れちゃいますね。エソが釣れるっていうのはベイトがいるっていう合図というか証明ですからね。そのうち青物も回ってくると思いますけれども。
また釣れてる。あの人よく釣るな。あの人ばっかやな。おヒット回ってきた。やっぱりよし、これチャンスだ。さあお隣さんヒット中。こっちにも回ってくるか。さあナブラの向こう側にキャストしてナブラを横切らせる。食うんじゃないですかね。先端もナブラが出てる、ね。当たった。だいぶ遠いね。ジェットじゃないと届かない沖のポイント。ハマチ、元気なハマチですね。ジェットでぜひぶっ飛ばして狙ってください。ちょっとサイズアップかな。一応タム入れよっか。外れた。ちょっとな、測りどころが悪かったんな。口じゃないから変な引き方やったしな。なのでホールやったね。めっちゃ潮早なってきた。当たった。今回ってるねこれ。今ちょうどこれ上の方がちっちゃな片口で下にさより、ちょうど今のベイト上に浮いてるのがちっちゃなベイトですね。でその下見えるかな、その細長いさよりとちょうど今合わさっているような感じですね。さより食ってるような時はやっぱりジェットみたいな細長いシルエットのジグに反応が良くなりますね。ただ巻き対応のもう一個ね、ジグパラサーフっていうメタルジグがあるんですけど、これもヒラメで実績の高いルアーなんですけど、これ割とねシラスベイトとかそういう小さいベイトについてる時、青物狙いでも結構役に立ちますね。でサーフの場合後ろにブレードがついてるんで、どっちかっていうとゆっくり巻いてもらう方がいいですね。ゆっくり巻いてブレードのきらめきでアピールさせるような感じで、このジェットはどっちかっていうと逆ですね。早巻きの方がいいアクションするジェットですね。もうほんとマイクロベイトパターンの時ブレードがねよく効きます。そういう時はサーフで、今日みたいにサヨリみたいな細長いベイトを捕食しているような時はやっぱり細身のシルエットのジェットの方がよく釣れるジェット
ですね。はい、今回のタックルなんですけれども、トリプルクロスの 1002LSJ、ライトショアジギングモデルとしては非常にベーシックなモデルになりますね。すごくバットがしっかりしてるんでしゃくりやすいっていうのもありますし、ある程度の魚ね、メジロクラスだったら全然、対応も大丈夫です。でメタルジグはね 40g 前後が使いやすいです。今回はねジェットのね 40g 使いましたけれども、どんなメタルジグでも30、40、50この辺りが一番使いやすいのがこの LSJ タイプですね。で1002っていうのは10フィートっていうことなんですけれども、10フィート飛距離は出ます。で操作性がいいのは96の方ですけれども、より飛距離に特化したというモデルだったら1002の LSJ がおすすめです。でリールはね、僕はダイワさんのだいたい4000番を使ってます。でそのリールに巻くのが、弾丸ブレードの、P の1から 1.5 号ですね。1、1.2、1.5 号あたりで大丈夫だと思います。でその先に結ぶリーダーがこれですね。弾丸フロロショックリーダー。今までね5号までしかなかったんですけれども、太いところいきなりね100ポンドまでありますんで、オフショアだけじゃなくてショアからのジギングもね、ここみたいな堤防でやるような場合、25ポンド30ポンドそのあたりがおすすめですね。潮だいぶ効いてきたもんな。暗黒氷河期やなほんと。岸和田一文字絶好調。なんでマジか。なんでこうも裏目いっちゃうんやろ。マジか。昨日までボイル祭りやったのに暗黒氷河期やなほんま。氷河期に入ったな。サゴシ跳ねまくってるって。なんて日々だやな。なんて日だじゃなくてなんて日々だ。ボイル祭りのとこ来たら祭りは終わってるし。よし、食った。でも軽い。へそくんでした。水の色があんまりよろしくないのでちょっとゴールド系でやってみますね。ジグパラシリーズはほとんどがフックはねもう標準装備されてるんでパッケージから出してすぐ使える状態にしてあります。でジェットもねフロントのシングルでリアのトレブルという組み合わせになってますね。でちょっとね太めのトレブルフックついてるんで、割と大きめの青物を着ても十分対応してくれます。で今日みたいにね割とねフォールで当たったりするような場合、そういう時はやっぱりリアフックつけてないとフッキング率ね随分と落ちちゃうんで、針先が弱ってきたらジグパラトレブルフックのシリーズもありますんで、それに交換してもらうといいと思いますね。ジグパラジェットこれねほんと想像を絶する飛距離の良さ、そして想像を絶する動きの良さ、そして想像を絶する引き抵抗の軽さ。こうやってしゃくってよし、巻いてよし、万能選手ですんでいろんな魚と遊んでください。ほんまや、すごいな。向こう大ナブラやん。
鳥が見つけて飛んでいった。ジェットはね、サーフでヒラメ狙いで愛用される方が多いとは思うんですけれども、こうやってね堤防から青物狙い、やっぱり飛距離出た方が圧倒的にねショアジギング有利ですからね。ナブラまで届けっていうような時、そういう時はもうジェットの出番ですね。あとはもう向かい風ですね。向かい風を切り裂くように飛んでいってくれるのがジェットの後方重心のフォルムの設計になってますんで、風に強い、いや想像を絶する風への強さ、そういう厳しい時こそジェットの出番ですね。想像を絶する当たりのなさ、そんな時こそジェットの出番です。ジェットは基本的に、ジャークしてもいいんですけども、ただ巻きに対応する設計になってます。でただ巻きでねちゃんと動くルアーであんまり動かないルアーとあるんですけれども、ジェットはただ巻きしてすぐウォーブリングするように設計してるんで、なかなか動かないとね、その間はバイトチャンスが減ってしまうんで、想像を絶するバイトチャンスの多さ、それがねジェットの立ち上がりの秘密ですね。ジェットは巻き始めてすぐに立ち上がるジェットですね。バイトチャンスが増えるジェットですね。そして結果釣れるジェットですね。これは青もんか。スイスイ上がってくる。さあつばすくんかな、磯かな、ハマチか。引き始めた。ハマチハマチ。頑張るんだよ。うわかかり浅い。よいしょ。ああさあ来ましたね。ボトムまで沈めて立ち上げですね。おそらく追尾していってたんでしょうね。でもう基本的には巻くだけですね。でもう巻き始めと同時にガツンですね。ああなってくれるともう勝手にねフッキングしちゃうんで、尺ってね狙うのももちろんありですけれども、ただ巻きで勝手にねヒットしちゃうっていうのがこのジグパラのジェットですね。ぜひ皆さんもジャークしてよし、ただ巻きしてよし、青物でもねヒラメでもいろんなね魚が狙えますんで、いろんな使い方でいろんな魚と遊んでください。週末ショアジギジグパラジェット。あそこ船が追いかけていってるところもすげえなね。大ナブラ。今日の祭りは随分遠いな。